さきの様子がおかしくなったのは彼女が熱を出して学校を休んだ日からだったと思います。さきちゃん、さきちゃん、さきちゃん。さきちゃん、大丈夫？顔色悪いね。今誰かいなかった？いないよ。どうかしたの？はい、これ今日授業でやったとこだから。ありがとう。お母さん、早く帰ってきて。ダメよ、今日も遅くなるって言ったじゃない。お母さんね、お願い。わがまま言わないの。風邪なかなか治んなくて。無理しないでいいのに。私帰る。